田市の、緑町のところですね。台風10号です。1時19分、もうすぐ20分ですね。もうすぐ1時20分で、みんなやっぱ週末の買い物出てるのかな。雨がきつくなってきました。
藤枝市の、緑町のところですね。台風10号です。1時19分、もうすぐ20分ですね。もうすぐ1時20分で、見れば週末の買い物出てるのかな。